ガサガサ音しすぎなんだけど。上からも来る、上からも来てみる。あれ鬼ドリルさん、いいよ鬼ドリルは。ノーマル入ってるからめんどくせえだけだな。じゃあ逃げるか。鬼ドリル俺持ってねえんだ。うん、でも鬼スズメはいるから。あ、掲示板。ポケモンを捕まえようとした時、投げたモンスターボールなどが1回しか売れない時があります。ポケモンたくさん捕まえるほど発生しやすくなる現象で、捕まえやすくなるためクリティカル、クリティカッター。てかここめちゃくちゃ広くね。あ、シェリーね。持ってるね。バイバーイ。あれ上にある、こうかな。んー、ゲットだぜ。ディフェンズ、すごい攻撃力の高そうな両手剣だ。それ FF だろ。てか広いなここ。ポケモン、ホープトレーナーだったわしも戦いに明け暮れ、今ではベテランよ。レオン、レオン、こんなにおっさんになっちゃって。エアームドア鋼空、ちょってことは、今一つばっかだなおい。ダゲヌイ、奴は鋼だ。あー耐えるなこれ。ボディーパーンチ、すごい素早さが上がりそう。ぐーんと上がった。ところがどっこい、金属音だ。あー耳が、くそー、ジュックのパラメータがめちゃくちゃ下がってしまったぜ。そして奴のパラメータがめちゃくちゃ上がってしまったぜ。だがルールは勝ち抜きじゃないからね。ギャラドスだ。こんなもんネジの放電で一発じゃねえかよ。ギャラドスだ。行こう。攻撃はいいです、なぜなら私は特殊型なので。放電威力4倍。クワガノンは虫電気、虫電気。ヤトさん行くか。そろそろ実戦デビューしてもいい頃だろう。は、相手早いんだっけな。まあ火炎放射、よしよし、なかなか口から火炎放射。あっひゅー、何、穴を掘るはまずいって。これこうやったらいいんじゃない。はーい、潜っていない間に雨が降ってきたっていうね。しかも穴を掘るは効果がないようだ。だがこれ先制できないと俺が負けるから。暗い暴風、ふう、危ない危ない。クワガノン早けりゃ強いんだけどな、攻撃力めちゃ高かった覚えあるから。こいつあんま速くないんだよな、速そうなのに。紙砕く、紙砕くは使える。ベテランといえどポケモンの道は険しいのじゃ。1万円超石、まだ進化しねえんだ。ベテラントレーナーになるんじゃぞ。はい、わかりました。ん、バトルツリーまでまだまだじゃねえか。ここのマップ終わったぐらいでいっぺん回復に帰ろうかな。
ここそうだね、ここのマップのあの入り口のトレーナーぶっ倒すとこぐらいまで。あ、マップ変わった。よっ、花園に来た。まだここだもんな。よし、さっきのマップをとりあえず完了させてしまおう。下り坂。あれ、これもマップ変更か。うわー、ショートカットポイント開けるんだ。あれ、飛び降りちゃった。星の奥が消えら。あ、ジガルデキューブ、一番奥まで行ってこないとな。山男に絡まれること確定じゃねえか。あいつのボール黒くね。山で生まれたボケモンでメンバーを揃えておりますぞ。いやー、今作の山男いいわ。この存在感。ルガル軍、早い方だ。じゃあもう一個のルガルガンかな。リーフブレード、よし、こっちの方が早い。やっぱレベル差はでかいね。やったね。もう一匹はギガアイス、あ、ギガイアス、間違えた。硬そう、超硬そう。岩地面でしょ。リーフブレードで一撃だよ、こんなの。耐えた、頑丈持ちか。砂嵐、地面、岩、鋼以外は毎ターンダメージ。いてててお前の攻撃なぞ俺のブレイブバードより効かんわ。攻撃は群抜である。山男タンクトップだけど、山行くのは長袖来た方がいいよ。争いは何も生まないが、勝負は尊敬を生み出す。かっこいいこと言ってる。私、山で生まれたので山男をやっております。海パン野郎は海パンから生まれたのでしょうね。すごいバカっぽいセリフを吐いたな。その発想はなかったわ。山で生まれたから山男、海パンから生まれたから海パン男。桃太郎じゃねえんだからさ。あ、やっと来た10万ボルト。これでやっとネジに放電から10万ボルトにできる。威力が10増える。ただね、周り全体攻撃できるから、まあまあとりあえず手持ちにのままにしておこう。いつでも帰れるし、10万ボルトよ。やっと10万ボルトだ。結構10万ボルトっていろんなポケモンが覚えれるよね。はい、魔剣館に出るよね。ですよ、分かってるよ。もういいよ魔剣館に。これぐらいの魔剣館に捕まえるのもありかな。ん、また木の上から鬼ドリルだ。マンキ、怒り猿だ。お前さっきも出たらそっから。何怒って、怒りたいのはこっちだよ。ブレイブバード。じゃあ結構 PB も減ったしな。一度回復に帰るか。だから進化しておいてほしいな。ちょっとね、エンズを変えたい。次の進化枠に変えたい。おっと、アイテム出てるよ。ウイの実。そういや、魔剣館に
逃げたら木の実もらえないんだな。木の実なんか使わないからいらねえけどさ。ケララッパはいいって。逃げる。またストライクかな。あ、チュリね。チュリ。いっといで十分。くるくー。さようなら。草むらから来るぞ、気をつけろ。わかった、俺も駆除してやるよ。業者働かねえから、数増えすぎてたまんねえよ。ベトベトンは夜進化とかか。ポニーの花園。あ、こっちもあれ、ポニーの海岸。もしかしてルートが2つあるってこと、バトルツリーに行くまでの。じゃあこれでもう全部行けたかな。入り口戻ろうか。ほんとよ。まさかこんな遠いとは思わなかった。リーフブレイク。上から来るぞ、気をつけろ。入り口のやつ、あれ、ラッキー、見逃してた。危ねえ危ねえ。こいつ違う、ここ入ってすぐ右上だっけ。あて、こいつだこいつ。どうだい、よしよし、ナンバー2に上り詰めたね。ナンバー1の俺とランデブーしかないぜ。俺とのランデブースタート。ポケモンは格好がいいだけじゃダメなんだぜ。ナンバー1の全力でセイグッナイ。エリートトレーナーのタケル。タケルくん。ジジールロン。ノーマルドラゴン。氷。氷弱点。ゴーストは効かないから飛行で力押しか。なあ。十くん、ブレイブバード2回だ。よし、半分いってる。ああ、反動が痛い。これは塾死ぬな。リーフブレードで倒せたらラッキー。草食だそうだこいつ、食べられる。こんなんだったらブレイブバードで死ねって命令するべきだったか。ドラゴン、ドラゴン。そうだ、これ装飾なんだ。ペリー。今の俺のミスだ。はい、雨降らし。レッドビーム。カチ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 ン。やったぜ。ヌメルゴン、すげえヌメヌメする。つぶらなヌメルゴン、そのヌメヌメをカッチコチにしてやる。もうヌメらない。効果抜群で、この赤凍った、積んだ。
かわいそう。え、溶けた、何それ、なんで一瞬で溶けたの。しかも Z パワー、アルティヌメットドラゴンバーン、すげえ、オーラがドラゴンになってバグ、嘘だ、どんどこどん、えい、ネットの方が効くだろこれ、多分 1.5 倍だし、全然効かねえわ。やつドラゴンだよ、めちゃくちゃ食らった。ネチ、ドラゴンだからあんまり電気効かないから鋼かな、鋼で行くぜ。ラスターカノン、濁流、汚ねえ水、うわ命中率下げるのやめてくれ。先生の爪、あ、うっそーん、回避はやめて。雨が上がってしまったじゃねえか、そら食らうわ。ラスターガノン、あー耐えた、モンスターボール投げようぜ。こいつ水もあんのかな、まだ悪い笑顔がいる、うちのチームには相手が弱ってる、とどめだ悪い笑顔。ケツ振ってる、ケツ振ってる、シャドーボール。いや、相手のヌメルゴは倒れた。ランランランナウェイ、ランデブーどころじゃないぜ。ベイベー、乾杯だぜ。お前こそ次のナンバーワン。ヘイベイベー、これをプレゼントさせてよ。先送り。Z リングを使いこなせるトレーナーはさほどいないのさ。俺もそんな一人ってこと頼むぜ。忘れないでくれよ。よし、回復に帰ろう。ここ飛んでこれる？ふう、危ない危ない。回復、回復お願いします。はい、みんな完全回復だ。そしてちょっと減ったモンスターボールを補充しておこう。つってもあとウルトラビーストたちと伝説ソルガレオぐらいか、そんないらないのかもしれないね。まあハイパーボールを17個補充しておこう。まあ別にね、他のモンスターも捕まえるし。よし、オッケー。リザードンフライト。ポニーの花園。ゴー。ここスタートか。とりあえずバトルツリーにたどり着かないとな。ということで、ポニーの花園。なんか浮いてる。釣りだ。まず釣りするか。やってる？釣れないな。おらよ、真珠だ、やったぜ。ダイノーズったら、あたし町まで運んでくれたの。ダイノーズ、おほん、そこはかどなく偉そうである。紫の道、あれ、ここイベント場所か。なんか戦闘があるかと思ってたんだけど、ラプラスには乗れない。
そこのね、崖の下の穴とか超怪しいんだけど。また蜜がある。紫の蜜。あ、木の上歩けるやつ。甘い蜜。なんという蜜まみれ。ぬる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 。パラダイス。奥に行けるぞ。あれ、飛び降りるところだ。ジガルでキューブ。まあ、ちょっと戦闘も交えた方がいいかな。なんかレアなのいるかもしれないし。またチューリーねえじゃねえか。ポッポー。いやいや、レベル高っ。アイテムアイテム。オーバーヒート。オーバーヒート結構強かった気がする。ここでももう一回。またジュリーね。はい、さようなら。俺は戦わんぞ。そのままの流れで、これ飛び降りるやつだよな。あ、木先行くか。飛び降りる前にパワフルハーブ。パワフルなハーブ大丈夫かい。合法かい、そのハーブは。とこれこれ、アイジガルデキューブと。でもう一周、もう一周。この辺抜け道ないよな。大丈夫だな。そしてこの洞窟、多分ね、下ってあそこの川から出てくるとか